東側の八伏山から望む敦賀湾と円形の敦賀半島手筒山から望む敦賀港、中央区に山内山敦賀湾は福井県敦賀市が面する湾で若狭湾の支湾。西側に突出する敦賀半島により若狭湾と区切られる。西岸は若狭湾国定公園の一部。東岸は越前加賀海岸国定公園の一部。英語表記は敦賀米。敦賀市北部に大きく食い込み、両岸には山地が迫る。東岸には古くから北陸道が通り、現在も湾岸を国道8号が走る。伊勢湾琵琶湖若狭湾の本州中部の最もくびれた位置に存在する。環境庁の排水基準を定める省令別表第2の備考6及び7の規定に基づく窒素含有量または林含有量についての排水基準に係る海域における敦賀湾の範囲は福井県南城郡河野村大谷座亀岩南西端と敦賀市立石岬を結ぶ線及び陸岸により囲まれた海域を指し面積は 57.8 キロ平方メートル。ただし、福井県漁業調整規則によると、漁業権の絡みもあるのか、東湾港は、亀岩からわずかに南側にある敦賀市と南城郡の境としており、定義する期間により若干の差異が生じている。湾を気比の松原から望む敦賀湾西岸永良が、竹から望む浦底半島の先にある水島。ありがとうございます。